うわ。裏にサイドブレーキワイヤーが2、3本で止まってるから。3箇所やね。よいしょ。まずこいつ、これね。よいしょ。これか。よいしょ。先にウォーターポンプのプーリーのネジを外しとかんとダメなんですけど、これがね、まあ緩まないんですよね。で、緩まへんときは、まあやったらダメなんですけど、ベルトを1本かけ直して、結構、キワキワまで貼る。で、クランクに工具1本かけて、バールで思いっきりベルトを貼る。そしたら、こう、滑らずにこいつが緩めれるんで、まあほんまはダメなんですけど、こういうやり方で、緩めれますよっていうことですね。あとこの、テンショナープーリーのテンションかけるボルト、これも舐めやすいんで、タップ、こっちも、タップとダイスかけたりと方がおすすめです。ピンと合ってないな。タップダイスかけといた方がおすすめです。じゃあ、ウォーターポンプ、取り外していきます。まあ、ネジが4つしかついてないから、パパッと外して、さっと交換して終わりです。はい、取れました。こういう感じで、ついてました。
ネジ1本だけ短いね。で、下になんかめくらつけるやつで、はい。交換完了です。で、よいしょ。とりあえずこの、サブフレームみたいなのを外して、プロペラシャフトを外して、で、ここ。エンジンマウントがついてるブロックを外しやすいように全部外してます。よいしょ。取れました。こいつを取るのに、こいつも外して、で、よいしょ。こいつを、このステーを思いっきり手で下に曲げて、ここのステーもかわしていく感じですかね。では、はい。外したのがこちらです。ひび入ってるよねって話で、合わせた時の高さが結構ちゃいますね。5ミリぐらい。よいしょ。はい、元戻せました。はい。取れました。はい。つきました。よいしょ。はい。下ついてます。
いつも元通りにして終わりです。